今年の2月に炭鉱時代の町並みが残る南美唄の様子を紹介しました。雪が深すぎて何が何だか分かりませんでしたが、あれから半年経ちましたので、今度は夏の南美唄を紹介します。まずは以前と同様に南美唄の商店街からスタートします。ところどころ更地が目立ちますが、ここにはさまざまな業種の商店が並んでいました。これは1975年の航空写真で、現在歩いているのはこの辺りなのですが、両サイドに建物がひしめき合っているのが分かります。いつかは来てみたい阿部ちゃん家です。夜の南美唄を撮影するときに寄らせていただきます。同じ場所の冬の映像です。ここは南美唄駅と三井美唄小学校があった場所なのですが、一面が雪でよく分かりませんでした。こちらが夏の様子です。とても広い公園になっています。芝の手入れもされているようです。おそらく公園の名前が書いてあったのだと思われます。三井美唄後楽館、昭和30年当時道内最大級の映画館でした。冬の娯楽館も圧倒されますが、緑に囲まれた娯楽館もまた別の味わいがあります。窓から木が生えています。次はいよいよ住宅エリアです。こちらも冬は雪が高く積まれ真っ白でした。それでは夏の南美唄をご覧ください。
向こう側に見えるのが2021年閉校となった南美唄小学校です。そしてこちらも2021年閉校の南美唄中学校。閉校後の中の映像を見たことがありますが、机も椅子もそのまま残っており、生徒の声が今にも聞こえてきそうでした。今回の動画はいかがでしたか？チャンネル登録と高評価お願いします。またねー。